回の裏、先頭バッター楊大寛に一発が飛び出しました。今シーズンの第4号、反撃ののろしとなるか。2点差になりました。東京ドームはたった今楊大寛のホームランが飛び出しまして、オレンジタオルがぐるぐると回ったところ、桑田さん、高く上がった、いやもう完璧でしたよね、打球でした、はい、よく伸びましたね、スライダーでしょうか。スライダーですか。見てみましょう。スライダーのようですね。よく飛びましたね、ヘッドが効いてると言いますか、はい、楊大寛らしいそんな放物線を描きました。そしてこの後8番の大城で、ネクストバッターサークルは